よっしゃ、肩こりですね。はい、お願いします。マッサージは受けられたことありますか？え、ないですね。ないか。ないです、はい。オーケー。ないですね。はい。ちょっと見ますね。はい。あー、ぼちぼちあるな。ぼちぼち。ぼちぼちって感じです。はい、じゃあ、とりあえず、肩と、はい、首とかは？あ、首、あ、お願いしていいですか？いいよ。あ、ありがとうございます。じゃあ、こっち、ついてるね。ありがとうございます。あ、気持ちいい。任せてください。ちょうどいいぐらいに合わせていきます。ありがとうございます。あ、マッサージ初めてやったらね、なかなか肩もみとかね、はい、されることないですもんね、本当。そうですね、なんか友達とか先輩とかには、はい、結構していただくときあるんですけど、ほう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 、ちゃんとしてもらったことがある。あ、自分一応プロなんで、もうやってください。あ、なかなかね、経験ってね、はい、もうないですよ、本当。いざ店に行くっていうこともね、なかなかね、なんか勇気いるじゃないですか、はいはい、ね、本当、はい、まあ、そこそこお高いし、はい、そうですね。あ、すげえ。うわ、どう、ちょうどいいですか？あ、そうですね。うわ、すごい。はい、おお。ここちょっとあれだね、ここ。あ、そうですね、うん、ちょっと痛いですね、そこ。うん、ここね、だいぶ凝ってますよ、はい、このまま、今若いからいいけどね、はい、だんだんこう年取ってきたら、あ、本当ですか、うん、え、やばいですか、ここ。やばいですね。本当ですか。若いうちでこれやばいですね。本当ですか。まだ20代前半ですよね。まだ、あ、20、今年20歳ですね。ですよね、はい、うん、今からどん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 ちょっとやっぱこう、あるかもしれない、肩こり、こう、社会人になってこう、どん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 働いていくうちにね、もう結構いろんな方触ってるんで、はい、もう本当ね、こうストレッチ重要ですよ、ストレッチ、はい、あの楽器を触るんだったらやっぱりね、やっぱあのトランペットをこうね、はい、肩上げますんで、ね、そうですね、上げますね、よく、そうそうそう、ストレッチ重要ですよ、肩回すようなね、運動、あ、ちょっと、はい、気をつけます、これから。まあ、おかげでマッサージは気持ちいい、すごい、なんかすごい、なんか立ってるところです、ちょうど大丈夫ですよ。もうここら辺はね、もう指触っただけは当たりますんで。おー、すごい。じゃあこれをまして、はい、次にね、肩甲骨ちょっとやっていきますね。はい、肩甲骨探しってやっていきます。うん、あのどうしても、あ、でもいいかな。トランペット基本的にこうだからね。そうですね。こうやからね。そうですね。うん、ちょっと腕を失礼しますよ。はい、これを吐きにしようというかね。はい。あ、ちょっと猫背っぽいな。あ、猫背です。はい、クイーはーってすごい、これは新感覚。これは、これはなんか猫背の人は、痛いですね、ここがね、すごい、あの平らになってくるんですよ。平らになってこ、こう猫背になるとこう、はい、こうなってくるんでね、はい、あ、痛いですね。うわ、でもね、ここら辺はね、ほんとね、ほぐすことで、こう、肩こりでね、くなってきますんでね。本当ですか、ありがとうございます。すごい。すげえ。はい、もう一回、こうやります。せーの、よいしょ。で、あ、やばい。あ、すげえ。すごいですね。はい、大丈夫よ。はい、反対します。こっちもね、同じ風にいますよ。はい、はい、お願いします。どっちが硬いかな。あ、こっちの方がちょこっと硬いかな。あ、本当ですか。あ、ちょっと指が。痛いですね、こっちの方が。でしょ、はい、うん。こっちの方が痛いです。すごい、あの、入りづらい。あ、ちょっと失礼しますね。はい。はい。はい。え、うん、こっちの方がやばいんだ。やばいです。そうなんだ。うん、20代でこれやったらちょっと将来やばいな。え、本当ですか。あ、やばいやばいやばい。やばいやばいやばい。やばいよやばいよって感じ。やばいですね。はい、もう一回失礼します。ちょっともう引かないでくださいね。こう一気にいきますね。ちょっと一気に。あ、やばい。うわ。うん。あ、でも指入るじゃん。大丈夫大丈夫、うん、大丈夫、さっきの、うん、さっきの訂正、うんうん、まだ大丈夫、ただちょっとあの猫背気味なんで気をつけてくださいね、はいはい、気をつけます、うん、猫背
です。なるべくだったら事務職以外がいいな。そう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 。はい、お願いしますね。じゃあちょっともう次ね、クービー行こうかな。はい、はい、ありがとうございます。ちょっと失礼しますね。栗山さんにも柔らかい方だな。あ、いいですか。大丈夫ですか。まあでも上向くからな。楽器重たくないですか？すごい。楽器、あ、でもトランペット軽い方だと。本当ですか？持ったことないから。なんかこう、でも本当ね、こう持ち上げてるからずっとこう硬そう、まあ、ってか重たそうっていうかね。始めたばっかりはちょっと腕きつかったですね。あ、でしょうね。あの基本的にやっぱこう振動より上にこう持ち上げる作業っていうのはね、はい、あの長時間するとやっぱきつくなります。はい。多分プロの方でもやっぱこう肩こり結構悩みと思います。首こり、肩こりから肩甲骨あたりね、やっぱトランペットの方がそうですね。そうなんですね。え、なんか楽器されてる人もなんか、うん、されたことあるんですか、他には。うん。ああ、おったかな。ああ、いやでもいましたよ。あの、どっちかというとあのブラスバンド系じゃなくて、あの、はい、ギターね、あの、うん、そっち系、うん。の方やったら何か来ましたね。こうちゃんとこう演奏家みたいな感じ。うん、さ、最後にちょっと肩をね、締めて。ありがとうございます。結構若いからね。そこまであのめちゃくちゃこうマッサージ長時間しなくてもすぐほぐれる。あ、よかったです。うん、若いって素晴らしい。若いって素晴らしい。本当素晴らしい。もう自分若くなりたいわ。いくつなんですか。え、36です。あ、本当ですか。めっちゃ年上だった。若く見えます。あ、そこまでとは思ってなかった。心は若いつもりなんですけどね。若いです。若いですよ。若いと思います。チャレンジチャレンジ。ね。どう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 。肩甲骨あたりはね、あの好きにすると思う。よかった。はい、あのこれでね、あのね、頑張ってください。はい、すっきりしました。ありがとうございます。そうですね。